皆さんこんにちは、ジュゴンです。ということで今回も e フットボール2022情報を紹介していきます。はい、ということで e フットボールリーグに関する補足ね、また昨日ね、公開されたんですけど、e フットボールリーグのフェーズ2が、6月6日から、開催されることが確定したということで発表がありましたので紹介していきます。はい、まあ紹介も何ももうこれだけなんですけどね。それと同時に、同じ日に、アプリの方でもフェーズ2もね、やりますよというお知らせが来ています。 e フットボールリーグは、ドリームチームで戦う、ディビジョン制の対人戦リーグですね。フェーズが終了すると到達したディビジョンに応じて報酬が獲得できます。でフェーズ2は、6月6日から6月16日まで、例外的に10日間開催ということで、まあ、基本はフェーズ28日間なんですけど、今回は例外です。はい、その他はこんな感じになってます。はい、ちなみに e フットボールリーグで、獲得できる GP はこの動画でまとめてるので、興味ある方はこっちを見てください。ちなみにディビジョン10はコム戦です。ということで、フェーズ2が何時から始まるかの話なんですけど、前回のフェーズ1の時は、11時スタートでした。ただ4月21日はメンテだったので、まあ、実質的に、17時スタートだったんですけど、まあ、この書き方だと今回6月2日11時からできるんじゃないかなというふうに考えていいのかなって思います。まあ、緊急に、ね、メンテとかやる場合ももしかしたらあるかもしれませんが、まあ、ここから考えると11時スタートと見ていいんじゃないかなっていう感じです。はい、ということで、まあ、今のうちに仕様とかも若干ね変わったところもありますので、その辺もチェックしていただいて、慣れていただいて、月曜日に備えていただければと思います。残り2日ぐらいありますね。はい、こちらのチャンネル e フットボール情報を随時紹介しています。興味あるという方はぜひぜひチャンネル登録をお願いします。ということで今回の動画はここまでです。ご視聴ありがとうございました。